やっぱりマインクラフトは面白いなぁ。何時間やっても飽きないよ。でも、そろそろ疲れてきたし、一休みするか。なぁ、二等星、遊びに来たよ。いらっしゃい。またマインクラフトをやってたんだね。面白くてついついやっちゃうんだよ。神ゲーはマインクラフトしかないって思ってるよ。なに、今の声？まさか。くわ、知ってるの。赤字弱点だよ。神ゲーが他にもあるって言ってるよ。マインクラフト以外にもあるの？あるんだよ、それが。じゃ、ちょっと覗いてみようか。うおー、なんだこれすげー。車が動いてるし、街もできてる。ね、神ゲーでしょ。でも、道とか自由に置けないんでしょ。それが、曲線にも曲線にも対応してるんだよ。何それすげえ。まあ、前置きはこの辺にして、皆さんどうもこんにちは。最近布団でゴロゴロ大好き二等星です。皆さんどうもこんにちは。世界を農場にするのが夢なくわです。さて、今回からこのゲームを実況していくわけだけど、いつまで続くかわかりません。え、なんで？まず、さっき見てもらったように、あのゲームはかなりグラフィックが高いですよね。確かに、空とか綺麗だったもんね。でもあれ、あんなに綺麗なのに、グラフィック設定最低なんです。なので、最高設定はもっと綺麗です。じゃあ最高設定にしろって話なんですが、最高設定にすると、パソコンが動かなくなるんですよ。え、それじゃあ。もうお気づきの方もいるかもしれませんが、最低グラフィックですら危ういので、いつパソコンがクラッシュするかわからないので、この実況シリーズが終わるか、パソコンが終わるかの、いざ進行です。じゃあこの実況するなって話なんですが、個人的に実況したかったので、させてください。じゃあ、実況していくよ。前置きでしゃく取りすぎはろか。メニュー画面にやってきました。ここから新たな街を作るわけです。楽しみだなぁ。どれにしようかな。迷うなぁ。この、ロックフィールドにします。都市名を決めてっと。クワシティにします。あ、間違えた。クワシティってなんだよ。ごめんごめん。あ、また間違えた。どんだけ間違えんだよ。また間違えた。どんだけ間違えたら気が済むんだよ。ローマ字もろくに打てない二等星でした。さあ、気を取り直してやっていくよ。じゃ、スタート。ロードは長かったんで倍速です。撮影ソフトも作動してたから、余計に時間かかりました。やってきました。などかでいい場所じゃないか。そうですよね。このマップは草原が広がっているので、都市開発がしやすそうです。このマップを選んだ理由はもう一つあるんだよね。そうそう、目標として、30万人都市ぐらいにしたいのと、グアのご要望で、農村を作りたいからです。でも、大都市と農村を一緒に作るのは、かなり厳しいけど、頑張っていきますね。ではまず道路を引きたいと思います。道路がなければ家も建ちませんからね。人や車が、入ってこられるように高速道路から道を引きます。ただ、この高速からの道は、将来的に混みやすいので、引き直すと思います。そして、家を建てるために道を作成中。まあ、二等星には街づくりセンスはないので、5番目になりそうです。ちなみに5番目とは、写真のような感じで、近くの綺麗な点です。そろそろいい感じかな。それにしても綺麗なマップです。ほんと、ここにビルが建つとなると、ワクワクするよね。クワがワクワクする。ダジャレを聞く。ダジャレじゃねえよ。とまあ、今は地区設定といって、ここに何を建たせるか、決めています。そして、水と下水処理の設定です。これをしないと街が大
も経ってきて、だんだん街らしくなってきました。地区設定を今しています。こうやって簡単に地区設定できるところも、このゲームの人気かもね。それで今またまた下水管をします。それが使えなくなるからね、おい。トイレって大事だもんね。カットしまして下水を引き終わったよ。工場のニョキニョキタイムだよ。ちょっと覗いてみようか。なんだか背の高い工場だね。いきなりこんな工場を建てるなんて、海外はスケールが違うな。では最後に道を歩いてみようか。わい。高級車が止まってるね。開始5分で高級車が止まりまして、すげえな。おい、空が綺麗だね。ほんと、このまま来るよ。あ、あんたの気づいたんだ。タイヤすげえな。おい、こればっかりは仕方ないよね。ゲームの表示が無駄し。おじさんが座ってるね。こっちって暇だわ。こっちがいました。誰かこの人と友達になってあげてください。今回はここまで。チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。それでは、ご視聴ありがとうございました。次回もよろしくね。